夜にはおばあさんの話が本当になるのよ。逃げなさい、若者。は？若い人よ、聞いたかしら、テケテケの事件のこと。あ、いいえ、それはテケテケって都市伝説の話ですよね。そうそう、あなた若いから知らないかもしれないけど、最近その話が現実になったのよ。恐ろしいことよ。本当に何があったんですか？今夜この町で彼女が現れたら二度と逃げられないわ。気をつけなさい、若い人よ。気をつけなさい。は、はい、気をつけます。
あら、あなた、ここで何をしているの？なるほど。ちょっと待っていて、すぐに戻りますから、戻ってお店でお待ちください。合計金額は2750円になります。あのおばあさんはちょっと変わった人だと思います。夜になると不思議な話をよくされるんですよ。ではお釣りを返します。Stupid!
いで